東京や京都だけじゃない、海外の皆さんにぜひおすすめしたい名所。今回は白銀の雪景色が魅力の北海道、さらに青い海と空に包まれた人気のリゾート地沖縄。その魅力を伝えるのは、君は誰よりも最強、東の空昇る太陽のように、沈め込み上がる不屈のグラニューモーニング。誰かのこと日本のトップアイドルグループモーニング娘。ワンセブン、人気ゲストたちと一緒に北海道と沖縄の魅力をたっぷりと紹介します。まずは特にこの時期海外観光客でにぎわう北海道から。さあ、北海道の新千歳空港にやってきました。おお、雪ですよ、雪。雪です。案内役はモーニング娘。ワンセブンのサブリーダー飯久保春奈と野中ミッキー。早速台湾からのゲストと空港の中で待ち合わせ。二人を待っていたのは。こんにちは。あ、こんにちは。こんにちは。こんにちは。あ、こんにちは。私はシャーハシです。シャーハシ。いや、コミシシ、OK。あ、シシさん。シシさん。はい。お願いします。お願いします。お願いします。台湾のバラエティ番組やドラマなどで大活躍中のマルチタレントシシ君。今回彼が移動に使ったのは、台湾と北海道を結ぶ直行便。およそ4時間半で札幌新千歳空港に到着します。北海道の印象ってどんな感じですか？没有真正看过下雪，所以对于台湾人来讲，下雪就很像在下钱一样，就是下雪的时候大家就在接那个钱，这样接接接那个钱这样子。楽しく雪遊びができるスポットがあるんですよ。おー、 OK、 一緒に行こう。一緒に行こう。一緒に行こう。 Yeah、 Let's go。 北海道2泊3日の旅がスタート。まずはとっておきの雪遊びをするため富良野エリアへ。移動に使うのは空港から富良野に直行する高速バス。富良野駅のほか市内の各ホテルにも停車してくれるんです。新富良野フレンチホテル、こちらでよろしかったですか？はい、はい、それではですね、料金がですね、お一人します4000円となっておりますので、1万2000円。料金を支払ったら係員がバス乗り場まで案内してくれます。これなら初めての旅行でも安心ですね。リーバイさんってジェントルマン。其实 我觉得看到这样的那个风景很像女生穿上婚纱的时候，因为就每一次下的雪都是新的，最白最漂亮的，我觉得很漂亮。Romantic， handsome， 発想が handsome。窓から美しい雪景色を眺めることができるのもバス移動の魅力。富良野に到着しました。どんな雪遊びができるのでしょうか？富良野に到着。イエーイ。富良野はドラマや映画のロケ地としても知られ、のどかで美しい大自然が魅力。またこの時期はウィンタースポーツやアクティビティを体験しに、海外から多くの観光客が訪れます。お这边雪真的比较软呢。哇 One, two, three.
お決まりの雪遊びでテンションが上がる3人。でもお目当ての雪遊びはこれからです。ここでできる雪遊びです。かわいい。犬ぞりです。犬ぞり。もうここ富良野でできる雪遊び。そう、犬ぞりです。かわいいハスキー犬が3人を出迎えてくれました。ハスキー犬が。こんにちは。いや。所以两个狗就可以拉一个人了吗？あ、全然大丈夫ですよ。もうこの子たちも力持ちだから、むしろ犬って遊んでもらってると思って引っ張ってるんですよ。所以我们也可以试试看这个吗 ？OK。哦耶。所以。如果我们穿这样子，女生穿这个也是 OK 的吗 ？OK，OK，OK。新来的方は、スタッフの施設でウェアの貸し出しもやっていますので、そうなんですね。大丈夫です。3人とも犬ぞりが初めて。上手に滑るためには大切なことがあるんです。ワンちゃんたちと仲良くなることも上手に乗るコツなんですか？それが一番のコツですね。一番？そう、一番。ね。もうすごい仲良しです、ね。仲良くなかったら引っ張ってもらえませんからね。すっかりハスキー犬と仲良くなった3人。もういやじゃないから。いよいよ犬ぞりに挑戦です。はい、でこちらブレーキです。踏むと止まります。ただね、車とか自転車とかと同じでギュッと踏むと急ブレーキかかっちゃいます。犬、はい、たちびっくりしちゃいますんで、ゆっくりじわーっとだんだん強く踏む感じでお願いします。はい、イエーイ、レッツゴー、ゴー、ゴパーフェクト。 It's so great。 わっ、速い速い。 OK OK。 リキーホットさん、かわいい、かわいい、めっちゃかわいい。 わぁ、 レディーゴー。 わぁ、 何ですか。はい、ブレーキー、ブレーキー、はい、ゆっくりね、はい、離して、キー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 、来到这，现在我们来到这里第一站呢，我就玩了狗拉雪橇，在台湾真的玩不到，然后因为在亚洲地区也只有北海道这边有，所以我觉得很值得大家来这边试一次，因为。这就是他们的文化，然后我觉得我们从来也没有看过这个，所以我刚刚来的时候也是吓了一跳，但是觉得非常的值得。目前第一个就这么值得，接下来我更期待。雪遊びを満喫しているうちに日が落ちてきました。さあ、もう暗くなりましたけど、この先にすごいのが待ってるんですよ。すごいのがこっちです。这里是那个白雪公主跟小矮人住的地方吧？すごいロマンチック。雪のテーマパーク、富良野カンカン村。ライトアップによって生み出される非日常的な空間は記念撮影にもってこい。カップルはもちろん家族連れにもぴったりの人気スポットです。あ、こっから見れる。中でもシーシー君の目を引いたのが北海道ならではの景色です。おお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 。全長210m の坂をチューブに乗って滑り降りるスノーチューニング。レッツゴー、レッツゴー。おお、わお。初めての体験にドキドキのシーシー君。さあ、上手に滑れるかな？お願いします。
あまりの迫力とスリルにシンシー君スポートどころではないようです。Thank you. ありがとうございます。わー、あいわ。One more time? No, no, no. It's okay. It's fine. 子供から大人まで楽しめるナイトアクティビティ。ご覧の皆さんも北海道に来たらぜひトライしてみては。すごい。カンカン村のすぐ横にはライトアップされたショッピングロードが。でできた可愛らしいキーホルダーや切り株の中から顔を覗かせた不思議なキャンドルなどバラエティ豊かなグッズが手に入ります。そろそろお腹空いてきませんか？已经很饿了。美味しいものいっぱいありますよ。はい、はい、早い早い。一体どんな料理なのでしょうか？食べるのはここのお店です。クマゲラ。外面看起来很漂亮。やってきたのは富良野駅前の人気料理店クマゲラ。寒いところありがとうございます。何が人気のお鍋なんですか？山賊鍋という鍋がございます。山賊鍋、はい、山賊、这个名字很特别，是为什么取这个名字？富良野は110年ぐらいの歴史しかないんですね。で昔私たちの先祖が富良野に来て、そしてどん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 山の中に入っていくんです。で鍋を持って入ったっていう話を聞きましてね、その時の、印象で鍋を作ったんですね。なるほど。鹿や鴨の肉など地元の食材を使った山賊鍋。かつてこの地を開拓した人たちがその場で採れた食材を大きな鍋に詰め込み煮て食べていたことからこの名前がついたそうです。我感觉是一个把山上所有的资源都放在这个锅里面就对了。そろそろ出来上がったようです。わー、おいしそう。具の味を引き出すため味付けは味噌でシンプルに。シーシー君、初めて食べる鹿肉の味は？好吃。美味しい。好吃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 。它吃起来的口感很有一点像牛肉，但是没有像牛肉那么难咬，但是那个油脂入口即化，你用舌头轻轻推，它就化开了。脂身も全然脂っこくないからダイエットしてる人とかいや本当そうですよ。素材の味が濃縮された残りのスープにご飯と卵を入れて雑炊にします。うわー、食べたい。这个粥会让我想起小时候以前那个我的阿公以前煮的粥的味道，就是会勾起小时候的回忆。富良野ならではのごちそうでお腹いっぱいの3人、心も体も温まりました。明日どんなことがしたいですか？今天很多漂亮的风景，所以希望明天可以一起拍照，然后我们可以拍很多不一样的照片。
素敵な絶景がいっぱいあるので、うん、明日は写真を撮りに行きましょう。はい。OK、OK、ワン、ツー、スリー、バイバーイ。イエーイ。おやすみなさい。おやすみなさい。2日目、この日は早起きして富良野周辺の絶景を写真に収めます。おはようございます。おはようございます。どうも、はい、おはようございます。よろしくお願いします。お願いします。カメラマンの磯江さんです。案内していただくのは富良野で活躍するプロのカメラマン、磯江圭一さん。磯江さんは普段海外観光客と一緒に富良野の絶景ポイントを巡りながら写真を撮るツアーも行っているんです。那麻烦你带我们今天去你的那个私房景点，好好的让我们参观一下这边北海道漂亮的风景。わかりました。じゃあ、ありがとうございます。行きましょう。Okay, let's go. Let's go. まずは富良野市の郊外へ。どんな場所なのでしょうか。雪に足が埋まってしまい、なかなか先へ進めません。うわ、全然長い。体重が軽い野中さんでも、実はある道具を使うと雪深い場所でも上手に歩くことができるんです。じゃあスノーシュー。スノーシュー、強そう。はい、これ履けば雪の上も歩けますか。うん、大丈夫です。わー、はい、オッケーオッケー。よっ、わー、こんな感じ。おお、歩けてる。歩けてますね。すごい。わー、但是只有一双吗？就是三足あります。あー、よかったー。じゃあスノーシュー履きましょう。履きましょう。スノーシューは初心者でも簡単に装着することができます。大丈夫だ。さっきと全然違う。さっきと全然違いますね。しっかり歩けますね。あ、沼だ。うわー、我有一个问题、为什么这个不会结冰？湧き水だから凍らないんですよ。水面に映る木々が美しい鳥沼公園。常に湧き水が出ているため、氷点下でも水面が凍らない珍しい池なんです。一体どんな写真が撮れるのでしょうか。撮れますか。3人はこんな写真を撮りました。木の隙間から差し込む日光を捉えました。とっても幻想的ですね。磯江さんが別の日にこの場所で撮った写真も見せていただきました。こんな感じ。うわ、綺麗。霧ですか。そうそう、可愛い。是这里吗？好像那个神仙住的地方。わあ、この木です。すごい。ここでじゃあもう本当に春夏秋冬全部の四季が楽しめますね。そうですね。ここだけでも、はい、違った良さがあるね。せーの、それの撮影ポイントは富良野市の北側に位置する美瑛町。
さん。はい。ここは色彩の丘って言います。色彩の丘、はい、うん、そうです。色彩の丘、のどかで美しい景色が一望できる色彩の丘。わあ、眩しい。わあ、すごい。キラキラ。すごい青空になってきたからすごく綺麗ね。本当だ。春になるとこの辺もずっとお花畑になるんですよね。そうなんだ。お花畑。お花畑になるんです。はい。今は真っ白な景色も。春になると様変わり、まるで絨毯のようなお花畑が丘一面に広がります。四季折々、富良野周辺だけでもいろんな表情を楽しむことができるんです。真的，是所以那个春季的时候还要再来一趟，所以北海道就是一年四季都可以来。色彩の丘では、景色以外にも牧場で可愛いアルパカに触れることも。さらに地元のラベンダーや。濃厚な牛乳を使ったオリジナルのアイスを楽しむこともできます。これからはこの後、うん、どこかおすすめのスポットってありますかね。温泉とか入りたくないですか。あ、温泉、うん、トカチの方に。トカチ。トカチ。うん、あ、オッケー、オッケー。ありがとうございました。ありがとうございました。続いてはトカチ帯広エリアへ。北海道にはトカチバレという言葉があるんです。その言葉通り、トカチ周辺は晴天が多く、澄んだ大空と美しい山々を見渡すことができます。十勝の池田町にそびえるワイン城、地元限定の美味しいワインを求めてたくさんの観光客が訪れます。他にも日本の人気アーティストドリームズカムトゥルーが着用した衣装の展示施設など、十勝エリアは見どころがたくさん。3人が最初にやってきたのは、絶景の温泉があるという鹿追町。わあ、見えてきた。すごい、何これ。そっから夏は湖。うわ、天然、天然。毎年冬になると出現する幻の村、しかりべつココタン。雪と氷でできたいろんな建物が並んでいますが、実はここ湖の上。氷が溶けるとこんな感じ。また一味違った絶景を見ることができます。ではお目当てのお風呂に案内していただきましょう。わあ、これ本当にお風呂あるんですか。はい、その雪の建物の温泉。温泉。着替えもその雪の建物の。See you later. ああ、See you later. バイバイ。バイバイ。ごゆっくり。脱衣所から外へ出てみると。おお。はい。おお。気持ちいいですか。はい、気持ちいい。世界でもここだけにしかない湖の上で楽しむ絶景露天風呂。北海道らしい
大自然の中で極楽気分。すっかり旅の疲れが取れました。ここはアイスロッジって言って泊まるとこです。泊まれるんですか？はい、寝ることができます。すごい。中を覗いてみるとベッドが3つ。湖の上で星空を眺めながら一晩過ごすのも素敵ですよね。这个就是不用放在冰箱里面，就直接就是可以放在那个冷冻库的感觉。こちらはいろんな種類のカクテルやジュースなどが楽しめるアイスバー。え、アイスのグラス。ここでは氷のグラスでドリンクを飲んだり、グラス作りを体験したりすることができるんです。作りたい。作ってみたい。よかったらどうですか？作り方はシンプルです。氷のブロックをひたすら削るだけ。早速3人も挑戦。どんなグラスが出来上がるのでしょうか？なるほど、できた。完成。看一下。ハートだ。かわいい。ハート。ドクンドクン。はい、私はお花です。フラワー。フラワー。真ん中黄色いジュースとか入れられたらいいなって思います。メンバーから。うん。おー。私は。何の形とかじゃないんですけど、でもちょっと砂時計みたいな感じで、うん、でこだわったのが何？ここです。ヘイって書いてある。なんでヘイ？フォローにしようと思ったらちょっと文字数が多くて諦めてヘイになりました。ドリンクを注ぐとグラスがカラフルに。でもよく見ると飲み口が分厚すぎではないですか？要小力一点，不然一敲就破了。これどうやって飲めばいいんだろう。太厚了。どうから飲みます。かじれた。かじってる。こうかじりながらも、かじりながら飲みながらみたいな。何はともあれ、神秘的な氷の世界を楽しむことができました。次は帯広の方に行くんですけど、はい、これ無料で乗れるバスなんですよ。しかりべつ湖で乗り降りする場合は路線バスの運賃が無料になるんです。目指すのは十勝帯広エリアの中心地、帯広駅。帯広駅に着いた頃にはすっかり日が暮れていました。シーシーさんは明日で帰国ですよね。然后今天没有吃到那个来不及去吃好吃的东西，因为我们今天都在那个山里面玩这样子，希望明天可以去吃好吃的东西。じゃあ帯広付近でいろんな美味しいもの食べれたらいいですね。明日任せてください。そして翌日。まずは十勝ならではの絶品グルメを食べに行きます。すごいシェフの方がいるみたいですね。十勝ヒルズです。おー、やってきたのはガーデン施設十勝ヒルズ。園内で採れた食材やオリジナルのドレッシングなどを買ったり、それらをレストランで食べたりできるのが魅力です。この時期、園内は雪景色ですが、春になると花や植物で彩った庭園を眺めながら散歩することもできます。この場所にしかいない珍しい動物も。
珍しい動物も。なんか出会えそうな予感が。あ、動いてる。見えてきた。わあ、大きい。え、なんかちょっと羊、羊みたい。毛がふさふさのこの動物、実は羊ではなく豚。マンガリッツァ豚といい、ハンガリーでは国宝になっているほどとても貴重な豚なんです。所以这个猪是只能养殖在这里吗？因为天气比较冷，所以身上有长毛吗？もともと毛が生えてる品種なんです。でこれだけ毛が生えてるので、北海道の寒いマイナス20度30度超えるところでも過ごすことができる。へえ、シシ君お腹空きましたか？这样子我也是有点不要在他们面前讨论这个话题好吗？言えないよね。とはいえ、ここに来た目的は美味しい料理。トカチヒルズ自慢のレストランへ。あ、わー、Hello. Hello. My name is Victor. Victor Moldovan here. Nice to meet you. Nice to meet you. Well, welcome to Tokachi Hills. ヘッドシェフを務めるビクトルさん。ビクトルさんはかつて五つ星ホテルや日本のハンガリー大使館などで料理長を務めていた凄腕のシェフなんです。So you can enjoy the combination of Japanese food and the food of Hungary? Yeah. ここのレストランではその日本の食材とハンガリーの食材を組み合わせたものが楽しめます。非常期待今天的料理，因为感觉厨师是有很多经验，待过很多地方，然后来到了这里，然后落地在这里，然后开了一个餐厅，然后有一个这么好的农场跟花园，所以很期待待会做出来的料理。Please enjoy your food. I prepare a mangalisa for you now. Okay. Thank you so much. Thank you. どんな料理なのか楽しみです。メイン料理が来るまでは食べ放題のビュッフェを楽しめます。地元の野菜や豆を使ったサラダや鹿肉のハム。ハンガリーのスープ料理グヤーシュなど、これだけでもお腹いっぱいになりそうですよね。わあ、メイン料理失礼いたします。わあ、マンガリッツァ豚のコンフィ、低温でじっくりと加熱させることで豚肉でも口の中でとろけるような柔らかさに。肉质扎实之外，因为它的那个我们完全没有吃到它的油脂，所以你就只会吃到它的那个很扎实的肉的部分，所以口感吃起来非常的好。柔らかい。優しい味がするね。トカチの大自然が育んだ恵みの味、心ゆくまで堪能しました。旅の最後に訪れたのは、おお、あ、見えてきました。幸福站的意思吗？そうです。そうです。幸福駅。Love you。帯広市幸福町にある幸福駅。廃線に伴い今は使われていませんが、縁起の良い名前から恋人の聖地に、多くの人が訪れる人気の観光スポットです。ピンク、わあ、すごい、一面ピンクだね。而且这里都有照片，哇，哇，照片。壁に貼ってあるのは当時の切符をモチーフにして作られたポストカード。これに名前を書いて壁に貼ると幸せになれると言います。台湾にも縁起のいい駅があります。新竹県にある五光駅、恋人の聖地として有名な観光スポットですが、実は去年10月、五光駅と幸福駅が姉妹駅になったんです。同じような意味の場所が台湾にもあって、同じなんかもうそのつながりもあるのって嬉しいね。はい、
3人もお土産売り場で切符を購入。幸福を願って名前を書きました。这里吗？おお。今回の旅は十勝帯広エリアまででしたが、さらに足を伸ばすと釧路のタンチョウ、網走の流氷、世界遺産の知床など見どころが増え、旅がより楽しくなります。いよいよ旅の終わり、3人は帯広駅から北海道新千歳空港まで鉄道で向かいます。使うのは早くて便利な特急列車スーパートカチ。现在要回去，觉得心里也是有一点觉得很可惜。然后这一次三天两夜时间过得很快，但是这一趟的回忆会在我的人生中留下非常印象深刻，然后非常值得来的一趟北海道之旅。代替台湾的观众，谢谢你们带我们来这趟北海道之旅，这么棒的旅程。自分が楽しむだけじゃなくって、台湾の方に伝えながら楽しむことができるっていうのが光栄でした。もうなんか私も私で初めて尽くしで、もう改めてその日本の良さ、北海道の良さを再確認できた旅だったなって思います。然后告诉大家，一生一定要来北海道很多很多很多次。那就下次见喽，拜拜，拜拜，谢谢，拜拜，谢谢，谢谢，拜拜。北海道2泊3日の旅が終了しました。続いては沖縄の旅。出発地は台湾北部の港町基隆。我是姥姥刘欣彤，我今天呢要带大家去体验一趟非常美妙的旅程。Go！ 台湾の人気ドラマなどで活躍する女優ローロー。今回ローローが向かうのは石垣島と那覇。どんな旅になるのでしょうか。巨大的立新游轮，没错，我等等呢就要搭这艘立新游轮，带大家去看看石垣岛，还有冲绳那霸当地的自然景观，还有人文风情哦。哇，听说那边的自然景观还有人文风情啊，都保留得非常完整，让我非常的期待。所以我等一下就要带大家去一探究竟。动。今回乗り込むクルーズ船スーパースターアクエリアスはおよそ1500人乗りの船。現在キールンから沖縄間を常に行き来している人気の船なんです。早速ローローに船内を案内してもらいましょう。8075、ゴーゴーゴー。まずは今日泊まる部屋へ。このバルコニー付きの部屋は水平線から上り下りする太陽が見られる人気の部屋。絶景を堪能しながら船旅を楽しめます。続いては超豪華スイートルーム。
の中でもこんな高級ホテルのような部屋に泊まれるなんて夢のよう。長い船旅が楽しみになりますね。いよいよ出発です。わー、台湾バイバイ、基隆バイバイ、沖縄 I come in、 バイバイ。それでは今回の旅の行程を紹介します。1日目は船の中で素敵な時間を過ごしながら石垣島に向かいます。翌朝7時に石垣島に到着。日中は島の中で観光、昼の3時に再び船が出港します。次に向かうのは沖縄の那覇。那覇では昼の1時から夜の11時頃までゆっくり町の観光が楽しめます。その後船は2日間かけてキールンに戻ります。店内にはレストランがいくつもあって24時間営業のお店もあります。また毎日さまざまなショーを楽しめるなど娯楽スポットも充実。気になるクルーズの利用料金はなんと1人当たり1泊およそ2万円から。移動費と宿泊費、さらには食事代も込みで、翌朝船は朝日の出迎えとともに石垣港に到着。さあ立ち寄り観光の始まりです。島には鉄道がなく、観光地巡りはタクシーやレンタカーを利用するのがおすすめ。時間を有効活用したいのなら、クルーズ船が提供しているオプショナルツアーを利用することもできます。最初に向かったのは港から車でおよそ20分のところにあるテーマパーク、石垣宵間村。宵間村では石垣地方の昔の家屋や伝統文化に触れることができます。ハロー。三味線や太鼓を使った演奏にすっかりノリノリのローロは沖縄の砂浜で採れる星砂を使ったアクセサリー作りに挑戦。星砂とは星の形をした小さな生物の抜け殻など、色とりどりの砂とともに星砂を小瓶に詰めれば完成です。 OK OK、はい、じゃんじゃん。短い時間でしたが、石垣島の文化や伝統に触れることができました。石垣の原生林が今も残る宮良川、ここでローローが挑戦するのがカヤック。そしてローローを出迎えてくれるのが国の天然記念物マングローブです。マングローブとは満潮の時に海水が満ちてくる河口などに生えている植物の総称。そんな大自然を間近で楽しめるカヤック体験は島の人気アクティビティなんです。そしてここで旅の仲間と合流。モーニング娘。ワンセブンの工藤遥です。牧野まりえです。今日は私たち2人がローローさんを石垣と那覇案内していきたいと思います。はい、日本のいいところをいっぱい紹介したいと思います。モーニング
娘ワンセブンの工藤遥香と牧野マリア。はじめまして。ローローさんですか？いや、ありがとうございます。第一次来到石原岛很开心。就是看到他们第一眼的时候就觉得他们好青春活力，就觉得看到他们就很像看到太阳一样很开心这样。頑張るぞ。早速三人はカヤックに挑戦。 初めて。どうやら3人ともカヤックは初めての様子。大丈夫でしょうか？あ、ピンピンだ。いい、ミン、いい。あー、ちょっと危なっかしいですが、なんとか出発したようです。モーニング娘。の2人は息の合ったコンビプレーでカヤックを操っています。頑張れ。これで何杯行くんですか？途中で体力なくなっちゃいますよ。どうも。ダダーン。川岸に上陸した3人はマングローブの中に潜入。夢の国に入っちゃった。ね、踏み入れちゃったよ、わしを。港からわずか20分足らずでこんな大自然を堪能できるなんて、まさに石垣ならではの光景ですね。妖精がいそう。うん。と、その時。わー、何？おー、バカ？大きい。生きてる。ほうたま。これは妖精ではなく、世界一大きなシジミ。この辺りに生息しています。おばはー。大きい。確かに大きい。もちろんローローは小顔だけど、それにしても大きいですよね。おなすば。美味しくない？あ、そうなんだ。美味しい？ノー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 。バイバイ。急に美味しくないと分かった瞬間にバイバイ。貝が美味しくないと分かると、3人は次のスポットへ。次に訪れたのは島の北部、言わずと知れた石垣島の人気ナンバーワンスポットです。すごい。わー、わー、透き通ってる。綺麗。わはははは。すごい。笑っちゃうぐらい綺麗。ここはカビラ湾。沖縄を代表する絶景スポットの一つです。サラサラ気持ちいい。知らない。楽しいな。ちょんちょんって触っていいんですかね？いいよ、おいで。じゃあ触って。やったー。子供だな。気をつけて。すごい。透明。好涼哦。なんだろう。乗り込んだのは船底がガラス張りになっているグラスボート。あるよ。わかんない。かわいい。ペットの魚が波目増えないになってます。波目増えない。入った？入った？ヘビですね。ヘビ、ヘビ、ヘビだ。おー、すごくない？確実に見えるとは言えないので、今日は1日やって1回目です。ラッキー。ラッキー。イエーイ。
これはサンゴ。巨大なシャコガイモ。すごい。あそこにもある。サンゴだ。すっかり海の世界に釘付けになった3人。石垣の海はどうでしたか？全部透き通って奥の方まで見えて、すっごい綺麗でした。うん。我觉得他们这边的保育做得很好，所以你看他们的湖水都是非常清澈，然后他们的沙滩都非常白。我觉得真的是他们的保育做得太好了。如果要来这边玩的话，欢迎欢迎。石垣島観光を終えた3人。この後はいよいよ3人でクルーズ船に乗り込みます。3人はクルーズ船が停泊している石垣港へ。船の旅の始まりです。あー、すごい。めっちゃ大きい。我跟你说，里面真的是超大、超漂亮的。我们一起。あのロールさんはこうやって船の旅は何回か経験されたりしたことあるんですか？没有。初めて。初めて。そうなんだ。台湾の方でこう船の旅をする人は多かったりするんですかね？喜欢、喜欢。すごい、好き。好きなんだ。私たちのこと案内してもらってもいいですか？お願いします。お願いします。最初にやってきたのはスパ。ここで昼間の疲れを癒します。はい、お二人に体験していただきますよ。おお、すべすべになりそう。そうだね。もう明日綺麗になっちゃうわ、マリア。あれ？あれ？何？やばい。恐ろしいこと言ってる。一日でそんなことのありえないから。左ひえです。最初すごい優しくて、あ、気持ちいいとか言って、今グリーそうなんだ。グリグリグリ。おお、痛い。ロロさんも痛い。あ、クドさんもじゃあやってみましょう、一緒に。いや、いいですよ。いやいやいや、今よりももっと、今も可愛いけど後付けだな。ということで、クドさんも体験。結構強めですね。したら、おお、結構痛いの。あ、絶対これ、うん、明日足が軽くなるんだろうなっていうのが分かるんですけど、うんうん、あの明日足が軽いのを取るか、今痛くないのを取るか、どっちかぐらいの勢い。だって見た感じすっきりしてるもん。すごい。すごい。気持ちいい。ありがとうございます。今なら飛べます。デッキへ出てみると綺麗なこの夕日。いやー、綺麗ですね。はい、うん、こんなにね、はっきり、うん、夕焼け見れる機会もなかなかないから、うん、貴重な経験ですよ。何にもないじゃないですか。山もないし、うん、海だけしかないからはっきり見えますね。すごい、絵に描いたみたいだもんね、本当に。就是我们之前在台湾啊，然后看到夕阳都是从很多房子里面掉下去，然后很难得今天可以在立信游轮上面，然后看到一大颗蛋黄从我们的海平面这样降下去。虽然吹着那种凉凉的海风，可是看到那么温暖的太阳，就会觉得啊，幸せ。確かに卵の黄身のようにも見えますね。バイバイ。3人が夕食に選んだのは中華料理。好，那我们现在就开动，开始吃吧。开动，开动，开动，来来，多吃一点，多吃一点。ここでは有料で本格的な中華料理を楽しめるのが魅力。台湾の人にも大人気なんです。
们喜欢吃海鲜吗？船の中とは思えない高級料理を堪能した3人。続いてのお楽しみはデザートです。さあデザートが来ましたけど、はい、マカロンとこれは何だろう、プリンとか。さあデザートが来ましたけど、はい、マカロンとこれは何だろう、プリンとか。お茶すすめかぼちゃん、みかんかな。お茶だら。でもこのマカロンがみかんみたいに葉っぱがついてて、オレンジ、かわいい。すごいね。え、すごい美味しい、濃厚。かぼちゃなのかな。かぼちゃとヤムイモのクリームスープ仕立て。熱したかぼちゃとヤムイモに黒糖とココナッツミルクを加えたオリジナルの一品です。南瓜浓汤都是喝热的，我是第一次吃到这种冰的，然后你就会觉得啊，好幸福哦。美味しい料理に箸が進む3人。お箸とともに女子トークも盛り上がります。ローローさんは将来目標だったり夢だったりはありますか？其实我以前是梦想可以开一个演唱会。但我现在觉得我会把现有的事情，比如说我现在在演戏，我就会好好把戏演好。那如果我在比赛舞蹈，我就会好好的去把我的舞练好，这样就是按部就班的做好每件事情，对我来说现在是最重要的。かっこいい。那我想问你们两个，就是因为你看哦，你们这么年轻就已经开演唱会了，那你们在演艺圈之后，你们有什么期望？你们以后可以变成怎么样的一个艺人吗？そうですね。やっぱ私たちはモーニング娘。ワンセブンとして世界の方たちに自分たちの魅力をもっともっと伝えていきたいなって、世界でも活躍できるアイドルになりたいなっていうのが今の目標です。おお、すごい。那我想问玛利亚姐，那去年你来台湾开演唱会的时候，那粉丝的反应如何？初めて台湾でコンサートをさせていただいたんですけど、ファンの皆さんがすごく優しくって、アンコール、ライブの終わった後にアンコールをしてくれたんですけど、ファンのみんなで歌ってくださったりとか、また台湾でコンサートしたいなって思いました。希望你们可以赶快再来看演唱会。でその時はぜひローローさんも見に来てください。お、一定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 。我一定会去。よかった。一定会去帮你们加油打气。お互いの夢や目標について熱く語り合った3人。食事の後は無料のショーでクルーズ船の夜を満喫しました。船は明日のお昼には那覇に到着する予定。楽しい旅はまだまだ続きます。いよいよ旅の最終地、那覇に向かう朝。朝食会場は多くの乗客でにぎわっていました。クルーズ船にはレストランがたくさんあるので、飽きることなくバラエティーあふれる料理が楽しめるのも魅力です。そしてお昼、デッキに行ってみると、そこにはたくさんの人。皆さん沖縄本島上陸を前に最後の腹ごしらえ。この屋外バーベキュービュッフェは人気の食事メニュー、もちろんこれも無料です。船はいよいよ那覇に到着。
ビングエリアから古代琉球王国の歴史遺産まで様々な顔を持った町です。最近はある便利なものを利用して観光を楽しむ人が増えています。それが、はい、お邪魔します。ハロー、お邪魔します。お願いします。かわいいですね。ありがとうございます。ありがとうございます。ポタリングスポット、ここでは電動アシスト自転車をレンタルすることができるんです。機動力もあってさらにエコ、貴重な時間も有効利用できるのでおすすめです。気持ちいい。優しい皆さん。気持ちいい。はい。さあ、ここかな。あ、だわだわ。着きました。到着。ドンプン着いた。こんにちは。こんにちは。お待ちしておりました。ありがとうございます。ありがとうございます。すごい。まずやってきたのは創業67年のお菓子屋さん。店内には沖縄ならではの伝統菓子が勢ぞろい。中でも人気のお菓子がこちら、シュリまんじゅうです。大きい方と小さい方があるんですけども、大きい方がいいですかね。大きい方がいい方。迷わず大きいサイズをチョイス。大きいのです。ありがとうございます。あったかい。いただきます。おいしい。もっちもち、ふわふわ。あんこ。あ、ほんと？おいしい。食べた時に甘いのがふわってなるのがすごく美味しいです。生地に泡盛を練り込んであります。泡盛、シュリの。あ、よっちゃん、お酒。はい、お酒です。お酒、美味しい。シュリは酒蔵の町だ。そうですよね。ありがとう。すごくいい。沖縄名物泡盛入りのおまんじゅうに大満足の3人でした。ゴーゴー。あれかな、シュリ城は。はい。あ、大学、他们的大学。目の前に現れたのは世界遺産の首里城。あれですね。あ、首里之邦。シュレイモン。マリアは？首里之邦。はい。シュレイモンですか？来たことないです。初めて。初めて。すごい。入っちゃいますか？入っちゃった。入っちゃった。楽しい。さあ、ここは首里城公園かな。およそ590年前に誕生した琉球王国。沖縄は中国や東南アジアとの交易で独自の文化が発展した場所なんです。首里城はその琉球王国の政治、外交、文化の中心地。文化的、歴史的価値が認められ、世界遺産に登録されています。続いての人気スポットは、さあ、市場にやってきました。あの、ロロさん、台湾にはこういう噂ってあったりしますか？有、台湾有像类似这样的市场，可是我觉得这边市场比较不一样，好多东西都可以逛。然后里面的话呢，因为这边是纳霸式木质公社市场，是第一家，所以大家可能就会来这边买东西，回去煮啊，煮饭煮菜都会来这边买。那等一下我们就可以进去那个。啊，そうですね。好，行ってきます。行きます。よし、行ってきます。Let's go。耶，ここだ。はい。入口、入口。やってきたのは第一牧師公設市場。地元ならではの雰囲気漂う。肉屋さんや魚屋さんなどで活気づいています。うわー、豚金肉店、猪肉。
白髪といって豚の顔の燻製。お酒のおつまみに最高です。所以他们猪有没有哪一个部位是比较好吃的？まあロースですよね。ロース。ロース。はい。ロースが美味しい。中でも沖縄独特の小型の豚、アグーのロースステーキが絶品だそうです。ステーキ、はい、いただきますか？あ、やったー、すすすすげー、ありがとうございます。おすすめの肉を購入し別のお店へ。ロンシャー、こんにちは。すごい、すごい大きい。さあ、はい、ここで、これ何ですか？これ何ですか？夜光貝。夜光貝。どう？重たい。重い？これ今生きてますか？肉に続き夜光貝を購入。気に入った食材をどんどん買い込みます。続いてはお魚コーナー。え、どのお魚美味しいですか？どの魚おすすめ？私はこれおすすめ。すごい。なんていうお魚？これね、沖縄の方言でマクブっていう。マクブ。マクブ。マクブは台湾では取れない魚で、沖縄では高級魚なんです。ありがとうございます。あー、ありがとうございます。大量に食材を買い込み、市場の2階へ。こちらの市場では買った食材をその場で調理してくれます。まずはマクブのお刺身を試食。沖縄でしか食べれないお魚。你看非常的晶莹剔透的感觉。めちゃくちゃ綺麗。我们来试试看。哦，好补一补肉，很有弹性的鱼肉，好吃。啊！我们的，ありがとうございます。続いてはアグーのロースステーキ。超好开心。噛めば噛むほど美味しさが口の中に広がる感じ。就是他们说猪肉最好吃的部分。哇，它的肉超级弹。美味しいお肉ですよ。嗯，超好吃，好嫩哦。そして高級魚マクブの蒸し物が登場。すごい。刺身の時はなんて言うんだろう、グーって感じじゃん、弾力とかだったんですけど、もうすんごい柔らかくなっちゃった。ララララ。おお、好吃哦。而且它的鲜味、鲜甜味好甜，然后它的鱼肉跟刺身的真的是不太一样，因为它刺身它比较有嚼劲，它有点筋，可是它那个筋是一咬就断掉的，它这是完全是入口即化的。すっかり仲良し姉妹のような関係になった三人。だけど楽しかった旅もこの食事が最後のイベントなんです。石垣島と那覇旅してきましたけど、はい、マリアどうでしたか？はい、石垣と那覇、石垣は初めてだったんですけど、うん、沖縄の知らなかったいいところを知れたっていうのと、あとローローさんともなんかたくさんお話しして、これプレゼントで私が蛇年だから蛇のブレスレットをくださったので、私の宝物にしたいなって思います。はい、好き？大好きです。ありがとうございます。はい、私も小さい時に沖縄には来たことがあったんですけど、全然その時
とは違ったいいところをたくさん今回見つけることができて、私たちが沖縄のいいところをねたくさん教えれたんじゃないかなと思うので、次はロロさんに台湾を案内してほしいなと思います。ハルカちゃん还有玛利亚ちゃん带我来冲绳玩。那来这里呢我真的觉得这边的人每个都非常有礼貌，然后环境也都非常干净，然后还有看到他们当地的住宅，也会觉得哇，就是别有一番风味。然后再加上来到这个市场，虽然他们这个是一个很传统的市场，可是他们保持的真的是非常干净、非常整洁。那像我们刚刚吃的那些东西，他们都是用最简单的料理方式，比如说是清蒸啊，或者是沙西米啊，或者是干煎，你就可以吃到它最原始的美味。我真的觉得太棒了，谢谢谢谢 Haruka 家，谢谢谢谢 Maria 家。所以下次呢，我一定会带我的家人跟我的好姐妹一起来这里体验当地的文化，还有来这边吃超级无敌新鲜的海鲜。虽然很舍不得，可是还是要跟大家说拜拜咯，拜拜。沖縄の雄大な大自然と歴史を満喫するクルーズ船の旅、素敵な思い出作りにいかがですか？